この前切り抜き動画見てたら、うん、ボンさんが昔クリック率って言って謝罪した謝罪動画が切り抜かれてて、うん、当時のノリがわかんない人たちがなんでクリック率って言って炎上したんですかってすごい心配そうにコメントしてました。まあまあまあそれは不思議だろうな。不思議だろうな、それは。前後がないとね。前後がないと、クリック率って言って本当に炎上したように見えちゃっててね。まあ、見えないために僕が後ろで笑ってたんですけどね。あそこだけ切り抜かれてもいいように僕が後ろで短ズボン履いて笑ってた。本当の謝罪で後ろに短パンの立ってない。いや、だから、その当時のことわかんない人のために説明しとくと、いや、ボンさんが一時期、すごいなんか意識高くなっちゃって。YouTube に対するね。YouTube の数字がこう、ガッと伸びてき始めた時に、サムネのクリック率がとか、インプレッションがみたいな話をし始めたわけですよ。真面目に。ちょっとやめてくれと、本当に。それはもうボンジュールじゃない、なくなっちゃうよ、つって。みんなで必死に止めて、もうちょっと謝罪をしてください。ということで、その場で謝罪していただきました。はい、意識高いボンジュールさん、なりかけてたんで、みんなでもう止めて。謝罪させられたよ。謝罪しました、はい。もう一生クリック率って言わないって誓ってもらいました。あの炎上がなかったら、もう、今頃本当意識めちゃめちゃ高かったかもしれないですよ。確かにね、うん。アナリティクスがとか言ってそう。アナリティクスが、みたいな。そうだろうね。間違いなく高圧洗浄とかやってなかっただろうね。あのまま行ってしまったら。ね、うん、危なかったです。その何のデータもないゲームをやるなんてありえないとか、ね。あそこまで言ってましたか。うん、言ってるかもしれない。危ないですね。うん、危なかった、危なかった。また次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。よければチャンネル登録